皆さん、大変なことになりました。と、エリカは悲壮感を漂わせます。エリカの存在感がなくなっています。エリカが透明になっています。皆さん、エリカの声が届いてますか？アムドは、エリカのことが見えているのですか？生意気にもいい匂いがしますね。あ、これはミュウが作ったポプリですね。アイディアはエリカが出したやつです。エリカによってもたらされた安眠なのですから、それをエリカが奪ってもいいでしょう。と、エリカは当然の権利を行使します。の「あ」は、アホンダラの「あ」です。いい匂い。そっか、ミュウちゃんがポプリくれたんだっけ。それはエリカが考えたやつです。と、エリカは自分の手柄を主張します。これは、本格的にまずいことになりました。ミュウちゃん、私も探してるんだけど、見つからなくて。何これ。変なエリカ？もしかして、どこかに隠れて、とんでもない悪巧みをしてるのかも。きっとそうよ。こういう時の勘って、よく当たるの。今のうちから、お仕置きの準備をしておかなくちゃ。ありがとう、ミュウちゃん。そんなわけ、ないよね。
ここのところ、ずっと隠れてるみたいで。ほら、悪巧みとかしてたら問題ですから。そんな。だったらイレーナ様、過去のエリカを。昨日はいましたか？一昨日は？そうですよ。エリカが改心するなんてありえないです。三女神様は、過去、現在、未来の全てがわかる。でも、時読みのこととエリカのことは、私の方が詳しいですから。エリカはきっと、どこかに隠れているだけです。ごめんなさい。お手数をおかけしました。エリカ、いるんならさっさと出てきなさいよ。今出てきたら一緒に遊んであげるから。かくれんぼがいい？それとも一緒にお菓子作りなんてどう？あ、そうそう。この前エリカに似合いそうな可愛いリボンを見つけたの。エリカがいなくて寂しいよ。早く出てきてよ。エリカ？ごめん、お腹痛い。平気。寝てれば治るから。クッキー、もらおうかな。エリカに会いたい。いたずらしてもいいよ。悪い子でもいいよ。もう、エリカに会えれば何でもいいよ。みんなもそれでいいでしょ。ちょっとくらい、エリカがいたずらしても許してくれるでしょ。エリカがいなくちゃ嫌。お仕事しない。何もしない。
お菓子もご飯も食べない。誰かエリカを連れてきて。今すぐここに連れてきて。私の大事なエリカなんだから。まったく、世話が焼けますね。と、エリカはお姉さん風を吹かせます。アリスは悪い子です。エリカがいないと、いい子にしていられないのですか？エリカはずっとアリスのそばにいました。アリスの恥ずかしい独り言は、全部聞いています。アリスの中の、わがままで寂しがり屋な部分。いわば、エリカの元が急激に高まり、消滅寸前だったエリカの中に流れ込んだのでしょう。と、エリカは体感から推測します。泣きながらマドレーヌを食べつつ、エリカのことを締め付けるのはやめてください。エリカ、もう、バカ。いなくなっちゃダメ。エリカは別にアリスのことなんて知らないです。アリスが勝手に泣いているだけです。もう、エリカだって泣いてるくせに。これはエリカお箱の嘘泣きです。泣いていません。どうしたちまで。この涙は違います。目が乾いただけです。ただのエターナルカワキメクロノスです。エリカ、これからは心置きなくいい子になれるよ。すぐ嘘つくところ直していこうね。アリスこそ泣き虫なところを直すべきです。みっともないとエリカは客観的事実を述べます。今は見る影もありませんね。と、エリカはエリカらしく毒を吐きます。エリカの知ってる涙と違うのですが、豊島の涙は銃口から出るのですか？